6番線から各駅停車清瀬行きが発車いたします。ドアが閉まります。手荷物をお引きください。2のご乗車はおやめください。発車いたします。6番線ご注意ください。停車中の電車は回数の電車でご乗車にはなれませんのでご注意ください。渋谷でございます。田園都市線、JR 線、地下鉄線、井の頭線がお迎えです。
中華街行きが閉まるのでご注意ください。ドアが閉まります。自由が丘次の電車をご利用ください。閉まります。多摩川武蔵小杉日吉綱島菊名横浜みなとみらい町田市日本